真がいいね。あれだ、パパ。いる。本当にちっちゃいのいるよ。あれだ。あっちからは見えないんだよ。いるいるいる。赤ちゃん入れてたんだって。赤ちゃん。出てないですね。ちょっと待ってあげるか。あ、でも。いいですか。ここでは黒い子の子とか。すべて黒い子が全部メスってわけじゃないんですけど、ここでは黒い子が多いです。お母さんも4人かな。処理。ここですね。